ねえねえ、今からこのイベント行こうよ。その後は友達と合流してね。絶対楽しいからさ。ごめん。今日はゆっくり家で過ごしたい気分なんだ。外は人混みで疲れるし。僕はいいから行っておいでよ。私だけ楽しむのは嫌だ。君と一緒じゃないとつまんないよ。行こうよ、美味しいもの食べよう。一人で楽しむ時間がないと、君といる時も楽しめないんだよ。じゃあさ、せめてあと1時間だけこのソファーで一緒にいよう。その後は君を解放するからさ。1時間ならいいよ。その代わり静かにね。ああ、こりゃ起きないな。